この時間まずは特集です。はい、今朝はですねドライブレコーダーという機械についてお伝えします。これは自動車に取り付けて事故の前後の様子を映像で記録できるという装置です。こちらは夜、交差点で止まったこの前を走るタクシーに追突、侵入してきた救急車にそのために事故が起きたことが記録されていました。このドライブレコーダー、事故原因を特定するのに役立てる目的で開発された機械なんですが、今東京都内を走るタクシーの 20% 余りに取り付けられるなど急速に普及し始めています。はい、背景ですが、このドライブレコーダーの映像を活用することで